でケムはこっち向いた状態でかましてくるの俺どっち向いてんの？お前自由やでぐるぐる回りながらバイクみたいな音やでほんまに自由やで動き回りながらなそれがうっさーってなってケムは俺の方向いてくるで俺の方向きながらかましていくこいつもこいつでもうまあすごい悪循環やねんなもうループやねんグループやな。グループがあってまうねんな俺寝てないよ。爆音やでほんまびっくりしたもんパッて見て動画見とったからお前やばいやばいお前が動画見てる間に早く寝なと思ってやばいことなるからお前ちょっと気許した瞬間お前動画見るのやめてこうやって目つぶっとってやばいやばいやばいと思ってもう音鳴っとったよ